今回はデッド・オア・アライブ4を解説します。 DOA シリーズ4作目、その出来はいかに。それでは動画スタート。デッド・オア・アライブ4、Xbox 306のソフトとして2005年12月29日発売。アーケードでの稼働はなく X360 版のみで発売。ハードは初代 Xbox から Xbox 360になり、グラフィックもパワーアップ。世界一美しい格闘ゲームというキャッチフレーズに負けない綺麗なグラフィック。 DOA シリーズ独特の3スクミバトル、全てにおいてパワーアップして帰ってきたデッド・オア・アライブ4。まずはいいところからいきましょう。 Xbox 360デッド・オア・アライブ4、いいところ1つ目、 Xbox 360 になることにより圧倒的に綺麗なグラフィックに。キャッチコピーの世界一美しい格闘ゲームに恥じない美しいグラフィック、最初見た時にマジビビるぐらい綺麗に見えた。2個目、操作性も相変わらずよく、パンチキックの連続技はもちろん、 DOA シリーズの代名詞でもあるホールドも出しやすく操作性はいい。格闘ゲームで操作性が悪いゲームは耐えられないので、操作性がいいのはありがたい。前作 DOA3 から追加キャラとしてマリポーサ、エリオット、心の3人が追加された。その中でも心の追加はいいね。あの和風で柔らかな雰囲気が素敵。エクストリームシリーズにも参加している人気キャラである。4個目、隠しキャラを解放すると今まで DOA シリーズに登場したプレイキャラが全員使えるようになる。なのでシリーズ最大のキャラ数になっている。主要キャラクターが多いのはいいことだ。これは嬉しかった。5個目、そして DOA2 のラスボス、盤骨棒まで使用可能。 DOA とは性能が違いますが、天狗の盤骨棒が使えたのは嬉しかった。6個目、格闘ゲームとしては DOA3 からさらにバランスが良くなり、対戦ツールとしての完成度は高くなった。 3D 格闘ゲームとしての出来は良い。7個目、グラフィックが綺麗になることにより DOA シリーズの売りである女性キャラがさらに美しく可愛くなった。皆さんはどのキャラが好きですか？8個目、今まで DOA シリーズにやられた時にボイスがなかったが、今作からやられボイスがつくようになった。やられた時のボイスはいいね。うん、セクシー。9個目、オンライン対戦ができた。対人ゲームとしては出来が良かったので、オンライン対戦は楽しめた。10個目、ストーリーモードの最初のロードは長いものの、2戦目からロードはほぼなく快適にプレイできた。コンティニュー時もロードがないのも良かった。じゃないと心が折れる。11個目、 Xbox シリーズは回互換性があるので、 Xbox One、 Xbox シリーズ X でプレイすることができる。これは PS シリーズにない機能。 PS シリーズにも回互換性を。 Xbox 360、 Dead or Alive 4、 残念なとこ1つ目、Xbox 360 のローンチタイトルとして発売される予定だったが、プログラムの致命的な不具合が発覚し発売が遅れることに。 Xbox 360 のキラータイトルとして期待されていただけに残念。2個目、ストーリーが中途半端な感じになっている。ストーリー全体は凝った作りになっているだけに、個々のエンディングの作りが中途半端で残念な出来上がりに。急いで作ったからか。3個目、CPU が凶悪な強さ。初戦から空中コンボ、ホールドを当たり前のように使ってくる。進むにつれさらに凶悪な強さになっていき、最終的にラスボスのアルファ152は投げだけでも体力の半分以上持っていかれる。ぶっ壊れ性能、勝つには運も必要となる。マジで強いから何回コンティニューすればいいんだ。4個目、隠しキャラを出すためにこの凶悪な CPU 戦をクリアしないといけない。ただでさえ凶悪な CPU、 使い慣れてないキャラでクリアは地獄。隠し要素を解放するにはこの地獄ロードを歩まないといけない。5個目、 DOA シリーズの売りでもあるコスチュームの減少。 DOA3 よりは多いものの、 DOA アルティメットと比べると少ない。いろんなコスチュームが見たかったぞ。6個目、オンライン対戦の出来は良かったが、 Xbox 360 というハード、 DOA ということもあり上級者が集まり、まさに修羅の国状態に。初心者が入ろうものなら即死、まさに修羅の国状態だった。ロード比較、
DOA4 と比べるのは DOA3、DOA-HC と比較します。DOA3 は初代 Xbox、DOA2-HC はプレステ2で起動します。ハードの違い、ソフトの違いで、ロードの違いはどこまで出るのか。キャラクターを選択して画面が切り替わりだしたらカウンタースタートします。ハードの違いによるロード時間の差は、カウンタースタートしました。初代 Xbox DOA3 が早かった。 3.50 秒、これは意外。そして Xbox360 DOA4 8.10 秒、最後に PS2 DOA2HC 9秒。 DOA3 との差は 4.60 秒と倍以上差がつきました。 DOA2HC との差は 0.9 秒、ほぼ1秒差でしたね。グラフィック&サウンド比較、DOA4 と比べるのはロードに引き続き DOA3 と DOA2HC と比較します。ハードの違い、ソフトの違いによるグラフィック&サウンドの進化を見てください。デッド・オア・アライブシリーズのライバル関係、霞と綾音の戦いで比較、グラフィックの違いは、プレイステーション2 DOA2 ハードコア、Xbox Dead or Alive 3。気楽な抜け人間。勝手に会えば早く。会うわ。私はゲンラを殺しに行くだけ。Get ready, fight!Xbox 360 Dead or Alive 4。やめようよ。目の前に兄さんがいて、なのにこれ以上私何も望まない。ドアテックなんてどうでもいいよ。里へ帰ろう、みんなを連れて。里を捨てた抜け人が何を今さら。早く様、先をお急ぎください。ああ。シリーズが進み、ハードもパワーアップしていき、どんどんグラフィックがかなり綺麗になってます。 DOA4 からやられボイスも入るようになり、完成度が上がった感じがします。今回は Xbox360 用ソフト Dead or Alive 4、こちらの方を解説しました。いやー、当時ね、これがやりたくてね、初代 Xbox360 買ったんですよね、あの白いやつね。で、その Xbox はというと、まあいきなりあのレッドリングになってね、壊れた、そんな思い出もあります。いやー、でもね、すごく完成度の高い格闘ゲームです。CPU 戦のね、難易度さえね、普通だったら評価はだいぶ違ったと思います。ということで、今回の動画はここまでにしたいと思います。また次回ね、いろいろ動画を作っていくので、そちらの方もよろしくお願いします。それではまた次回、別の動画でお会いしましょう。バイチャッ。